合意のための原発論その6、金目という題をつけましたが、原発を再開したいという人の第一の理由は金目ですね。もし原発よりも石炭火力発電の方が安くて、今ある設備、原発の設備をタダで廃棄できれば、原発を再開したいという人はほとんどいないと思います。つまりお金であるということですね。それからお金以外に原発を進める理由としては、原爆を作りたいということと、温暖化を防ぐということと、資源が、の点の3つがありますから、これは別の機会にお話をして、ここはお金だけでいきたいと思います。で、経済学者が最も重視しているのは、コストよりかむしろ今ある原発がもったいないということなんですね。だいたい原発というのは1基3000億円から4000億円、それが日本で50基ほどありますから、現在の価値で、ざっと考えますと、1基2000億円ぐらいの価値が残っているとして、10基で2兆円という感じで、その5倍の10兆円ということになりますが、実際には福島第一が動いてないとか、それから第二ももうほとんどダメですし、それから浜岡原発なんかでも半分は動かしませんので、そういうことをきちっと計算しますと、大体、優良資産として残しとかなきゃいけない資産という意味では、5兆円ぐらいというふうに算定されます。で、これについて2つ考えがあります。1つは原発を捨てた方がいいという考え方ですね。5兆円は日本の GDP の100分の1程度だから、事故の被害の大きさを考えれば、原発を捨てる費用はそれで大きくないと。それからもう1つ、捨ててしまえばもう原発の被害を受けるっていう可能性が少ないので安心できると。この2つがありますね。それから原発を捨てるのはもったいないという考え方は、5兆円は何たって大きいよと。個別の電力会社の負担能力を超えるし、そんなことわざわざする必要ないよと。東電福島で死んだ人はいないんだから、大げさに言っちゃいけないよという現実論というのがあるわけですね。私自身は、原発についてはものすごく日本がこれ分裂しているので、5兆円ぐらいのお金よりも早く合意をして日本の行き先をはっきりさせるという方が、金目という意味でも得策だと思っておりますが、どうも経済評論家などはやはり5兆円が大きく心にのしかかっているようであります。で、ここで原発を捨てると言いましたけども、実は捨てられないっていうのがあるんですね。これもこの前ニュース解説やってる時に廃炉が決定というニュースがありましたので、私が「いや、廃炉がなんか決定できませんよ」とか言ったわけですね。だって廃炉にする方法がないんですから、そんなこと決めてもですね、意味がないわけですね。今のところどのように原発を切り刻んでドラム缶に入れたらいいのか、どのくらいまで放射線を下げればいいのか、どこに埋めればいいのか、全く見通しがないんですよ。もっと簡単な130万本ある核廃棄物も捨てることができなくて宙に浮いてるわけですから、それよりか難しい原発自体を捨てるっていうのはですね、まずは方法と場所を決めてからでないとですね、廃炉にするとか捨てるっつっても、決められないということがまず第一にあるんですね。だからそこでですね、こういう意見が出てきます。捨てた方が良いと言ったって捨てられないじゃないか。だから捨てられないなら運転しとこうというのがあるわけですね。それからどうせそのままにしておいても危険だから運転しておくというのもあります。このうち技術的に簡単なのは、どうせそのまま捨ててお、あのしておいても危険だから運転しておくという考えですが、これは個別に私が質問を受けたら必ずそうじゃありませんよと言うんですけども、原発は運転中でも停止中でも危険なんですが、危険の程度はですね、やっぱり停止中の危険度ってのは約10分の1ぐらいなんですね。発熱の量とか放射線量によって決まるんですけど、これは30年後ぐらい経ちますと、ほぼ発熱もなくなって、それから放射線の短寿命各種も減りますので、普通の核廃棄物程度になります。ですから、安全という意味ではもちろん早めに停止しておいた方がそれだけ安全ということになります。あと、負担金の量なんですけども、現在電力会社の合計の売り上げが21兆円ぐらいで、営業利益大体今6000億円程度ですから、確かに電力会社だけで5兆円の資産を捨てるにはちょっと荷が重たいかなということは理解できます。特別な会計処理の方向を、法律を作ってあげなきゃいけないという感じありますね。ただ、原子力関係予算が年に5000億円もあるので、この際仕方がないから、国が原子力の税金を原発の廃棄に使えばいいということに、一番妥当なのはそうなると思います。ただ、今後は原発の研究を廃炉とか格納などにかなり使わなきゃいけなくて、
私は原子力委員会の研究開発部会の委員だったんですけども、私の検討ではだいたい1000億円ぐらいの金があれば、原発をやめたり、今まで作った核廃棄物を格納する研究とか、まあ、そういう活動にだいたい大丈夫だと思うので、5000億円のうち1000億円をこの原発の廃炉とか格納に使って、残りの4000億円を廃炉に当てて、まあ、12年で全部落としてしまうというのが現実的じゃないかと思います。まあ、これを言いますとね、まあ、事故を起こした経営責任というのは電力にあるわけですから、まあ、電力、その責任ある電力にさらに税金を補填するというのは実にまあ残念というか社会正義に反する気がするんですよね。例えばマクドナルドが、まあ本当にマクドナルドのミスかどうか分かんないんですが、ちょっと、食べられないものが中に入ってたとか、まあ、中国の工場が悪いって言ってマクドナルドが非常に収益が悪くなって380億くらい赤字になると、まあ、つまり普通だったら経営責任は会社本人が取るわけで、それを電力だけは国の税金を補填するとは実におかしいんですけども、まあ、政府とか役人はずいぶん今まで電力からお金もらってますしね、東大の教授も。まあ、現実問題としてはやっぱりそういう力もあるので、まあ、それから私たち国民にも原発を実施した責任がありますから、まあ細かいこと言わずこの際ですね、思い切ってお金を出してしまって、原発を廃炉にするっていうのはなんか合意ができるんじゃないかなと思うんですね。つまりちょっとかなり残念だし社会正義に反しますが、もう仕方がないとみんなで思ってですね、まあ、これ以上続けてたらむしろまた核廃棄物が溜まっていって、その核廃棄物をどうしたらいいかもわからないと、まあ、いうような非常に無責任な状態が日本に続くよりかはですね、まあ5兆円もひどいけども、まあ、税金で落としてしまうと、まあ、いうことも、の方が一番合意が取れるんじゃないかと。そうしますと、経済学者とかそういう人たちは、じゃあまあ、税金で落とすんだったらしょうがないやと言ってくれるんではないかというふうに、私は思うんですけどね。これも私、経済学者とか原発を推進する人たちによく会うことがありますので、もう一度そこのところを聞いてみたいというふうに思っています。